皆さんこんにちは、こんばんは。バハナの飼い主のお浜です。いつもご視聴ありがとうございます。今回はなんだかすごいものを手に入れたので皆さんと共有していきたいと思います。こちらです。じゃじゃーん。ちょっと大きいんですけど、箱が冷蔵って書いてますね。早速開けていきましょうか。これをね、見た時に絶対買わなきゃと思ってね、もうすぐ注文しました。いやもうなんかウーパールーパーとこの組み合わせってあるんだって感じですね。じゃあ開けます。デデレデーン。お、なんか書いてある。新しいお酒に出会う喜びって書いてありますね。チアー。はい、じゃじゃーん。お、動物のお酒。あ、何やら面白そうな冊子がありますね。後で読みます。さてさてどうかな。お、では皆さんにお披露目したいと思います。じゃじゃーん。おー、ウーパールーパービールめっちゃ可愛くないですか。これウーパールーパーのビールです。どんな味がするんでしょう。裏はね、あ、ここにね、ウーパールーパーって書いてですね、ウーパールーパービールって書いてあります。これちゃんとしたね、あのお酒です。ちゃんとビールですね。発泡酒って書いてます。おしゃれだよね。結構ね、結構おしゃれですよね。このグラデーションの度合いとかめっちゃおしゃれ。ちゃんと読める。え、かわいい。このつぶらな瞳とこのにっこりしたお顔が素敵ですね。5缶買いました。5缶買いましたので、ちょっとね、1缶だけ開けてどんな味がするのか楽しみですね。そしてじゃじゃーん、マグロを用意しましたので、ウパハナさんたちと一緒にこのウパルパビールを楽しんでいこうと思います。せっかくね、素敵なビールを買ったので、おつまみを作っていこうと思います、ね、この辺はちょっと先にまマルさんと花丸さん用にカットしておこうかな。お刺身はね、あくまでウパマルさんと花丸さんがメインなんで、私はおこぼれをいただくというような形になっております。ちょっとね、よいしょ、お皿の上に乗せておいて、一旦冷蔵庫に入れておこうと思います。おつまみの準備をしようと思います。ちなみに飼い主はガサツで適当で、料理はどっちかっていうとそんなできない方なので期待しないでください。参考にしたレシピはあの概要欄に貼っておきますので、真似したい方はそちらをご覧ください。にんにくをスライスしていく。うん、OK。はい、じゃあ焼いていきます。まずはね、ごま油を適当に垂らします。ちょっとね、温まってきたんで、ニンニクを入れました。おいしくなれ、おいしくなれ。これで油にニンニクの味を入れていきます。いい匂いしてきた。じゃあもう早速、マグロ入れていきます。おお。ちょっと火強いかな。これもね、これに醤油を入れていきます。おお、美味しくないわけないよね。そしてバターを入れていきます。これでマグロに完全に火が通るまでちょっと焼いていきます。ちょっと火弱いか。はい、マグロのバター醤油炒め完成です。美味しそう。はい、持ってきました。すいません、ちょっとウパマルさんと花丸さんを連れてくる前にちょっと一杯決めていいですか。すいません、すいませんね。ちゃんと
グラスもキンキンに冷えております。ね、何色かね、中の何色かちょっと気になるのでね、一応グラスに一回開けてみようかなと思います。本当はね、このまま行きたいです。はい、じゃあ開けます。うん、あ、匂いはね、匂いは結構フルーティーな感じかもしれない。さて、私はビールをあまり飲み慣れておりませんので、上手に注げるかな。おっと、あ、あ、いい感じ、いい感じ、いい感じ。へい、うー、あ、いいんじゃないですか、いいんじゃないでしょうか。あ、結構色濃いめだね。ちなみに現在平日の昼間でございます。すいません、すいませんね、すいません。いただきます。じゃあ皆さん乾杯。あー、あ、なんかね、すっごい思ってるよりフルーティー。わお、うん、苦味はね全然ないです。だからね、なんかビールの苦いのが苦手みたいな感じの方でもね、結構すっきり飲めるのではないでしょうか。わあ、美味しい。マグロもいただいちゃおうかな。すいません、本当に。わあ、テリテリしてる。うまそうだ。いただきます。うーん、うーん、醤油とバターの組み合わせが うまくないわけないですね。そしてすかさずこれを、あー、最高。これもうなんかごくごくいけちゃうね。やばいね。バマルさんたちをちょっとやっていきましょうかね。はい、バマルさんと花丸さんをお呼びいたしました。もう花丸さんはなんだかそわそわしておりますね。さっきのね、続きをやっていきましょうか。いやー、ウーパールーパーと一緒に飲み会ができるなんて嬉しいな。改めまして、乾杯、乾杯。あー、美味しい。まもるさんと花丸さんがちょっとそわそわしてるのでね、早速あげていこうと思います。まずはこの家のドン、まもるさんから。どうぞ。はい、どうぞ。あ食べた、食べた、美味しい。あ、ごめんね、ちょっと大きかったかな。花丸さんはどうですか、食べますか。初めてのマグロ、おお、いった、美味しい。あ、美味しいね、ニコニコしてる、美味しいね。じゃあちょっと飼い主も、飼い主もすいませんが、いただきましょうかね。続きをね。うん、うまっ。そしてすかさずこちらを。あー、うめー。花丸さんが待ち構えている。馬丸さんも飲み込んだ。はい、どうぞ。あ、あ、見てる見てる。おいしい、おいしいですか。はい、おお、おお、おお、気に入ってくれたようですね、花丸さんも。よかったよかった。飼い主もマグロいただこう。ウパ丸さんはマグロを食べてエラが赤くなってきましたね。食べる、食べますか。食べそう。あっあー、ニクニクしてる。あ、ニクニクしてるな。はい、どうぞ。あー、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 もう奪ってくね、奪ってく。あ、美味しそう、美味しそうに食べる、美味しそうに食べるな。じゃあ飼い主もすかさず、すかさず食べる。ニンニクうま、ちゃんと噛んで。花丸さん丸飲みするからすごい見てる、すごい見てる。そんなに好き。
花丸さんそんなにマグロ好きなの？ねえねえ、ほら。そんなにマグロ好きなの？花丸さんもそんなにマグロ好きなの？じゃあ。どうぞ。お。なになに今の？なに今の？はい、どうぞ。おう。おう、食べた。はい。はい、花丸さん、どうぞ。ピンセットは食べられませんよ。見てください、この顔。あー、すごい美味しそうに食べるじゃん。花丸さんもう飲み込んだの？早くない？もうちょっと味わって食べてよ、せっかく買ったんだからさ。お刺身以外でマグロ食べることってあんまないんですけど、美味しいですね。そしてこれ、うまい。ちなみにホームページにはふんわり漂う優しい香り、まったり飲みたい柔らかエールって書いてあって、綺麗な水が生んだ柔らかな味わいのペールエール、穏やかな香りと程よくコクのある味わいが優しくあなたに寄り添います。どこかあの不思議な生き物を思わせる個性豊かなビールです。あー、なるほどね。まったり飲みたい柔らかエールっていうのが結構その通りですね。まったり飲める感じがします。なんかすごいグーッと飲んでキレはあるんですけど、なんかこうちょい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 飲んでもすごく美味しく飲めるビールだなと思いました。ちょっとまだ4本もある、嬉しい。じゃあ赤丸さん先に、ちょっと花丸さん後ろ向いてるから赤丸さん先に食べようか。これで最後ですよ。はい、どうぞ。はい。ああ、美味しいね、美味しいね。パマルさん、乾杯。はぁ、美味しい。最後の一切れをあげようかな。はい、どうぞ。食べる？そんなゆっくりなの。おう、食べた、食べた。花丸さん、乾杯。はぁ、美味しい。では、飼い主も最後の一切れいただこうかな。最後の一切れをいただこうと思います。いただきます。美味しい、美味しいしか言ってないけど美味しいんです。あー、赤丸さん、どこ行くの？初めてのマグロはいかがでしたか？美味しかった？あー、美味しい。赤丸さん、尻尾で隠れてるよ。このね、ウーパールーパービールの購入先は概要欄に URL 貼っておきますので、ぜひ皆さん飲んでみてはいかがでしょうか。いや、まさかね、ウーパールーパーいろいろグッズ出てるけども、まさかビールになるなんて思いませんでした。これはね、ちょっと洗ってコレクションに入れようかなと思います。この動画がいいなと思ったらぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。コメントもお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。ではまた。